き火にやってきました。今日は2019年4月12日、新元号が発表されてから初の焚き火です。頑張っていこうかと思います。久しぶりの焚き火。やっぱり焚き火っていうのは楽しいな。これが燃え尽きたら帰ります。今日もいい日だ。